買い出しついでにお茶も楽しんでしまったわ。早く帰らないとゆゆこ様に怪しまれる。お、ちょうどいいところに良さげな相手がいたわ。半人半面に勝てば冥界の半分はあたいより下。あたいの最強のための屍になれ、ちっこいの。あー、忙しい忙しい。ゆゆこ様の駒使いなんてやらされる上に、カール最後まで出てきたわ。悪いけど忙しいの。遅くなったらゆうこ様に叱られ。なら帰り道の間インタビューならどうでしょう。口を動かすだけですよ。上司に対するプチコラム。匿名でよろしければ記事にしませんか。取材料も考えますよ。今のなしでお願いするわ。どうしましょうかね。着服して買い食いしている事実に愚痴まで聞いてしまいましたし。ちょっと天狗の相手してあたいってどうなのかそれ。そうでしたそうでした。つかヨウムさん、戦争ごっこの記事も書いてるので一斉。そこのチルノさんとやってくれたらそれで忘れてあげますよ。天狗の粘着取材よりよっぽどマシね。適当に相手してさっさと退散したい。
凍らせてやるのさ。悔しがらないのさ。